猫好きだけが知っている猫用語。アンモニャイト。アンモナイトのような寝姿。別名ニャンモナイトとも言う。へそ天。おへそを天に向けて寝ている状態。究極に安心しきったポーズ。にゃんたま。オスのシンボル、たまたまのこと。ぷっくりもふもふでかわいい。